馬郡別子山村、赤石連峰をはじめ海抜およそ1000メートルの険しい山々に囲まれ、深い緑に抱かれた平和郷そのものの美しい村は、800年余り前の平家の落ち人伝説に始まる歴史を有しています。江戸の元禄時代以降は、住友家による別子銅山の開港により隆盛を極め、村の文化や経済も大きく変化を遂げ、およそ1万2000人もの人が住んだ全盛期を迎えます。以後、日本の近代化の礎となった別子銅山は、昭和48年に280年余りの歴史を閉じ、別子の山は元の大自然に戻りつつあります。旧別子と呼ばれる山中には、生い茂る緑に包まれながら静かに眠る無数の遺跡が点在し、当時の面影を忍ばせています。大きな時代の流れの中で、いつの世もこの地を慈しみ、この地と共に生きてきた別子山村の人々には、大自然に対する畏敬と、この地に根を下ろした祖先の志を守ろうとする情熱があり、それは一人一人の暮らしの中に、また村に残るさまざまな文化の中に、静かに温かく根付いています。人々の口から口へ、手から手へと伝わる暮らしの一部として、民謡と踊りがあります。民謡は常に暮らしの中にあり、喜びや苦しみ、時には悲しみでさえ歌になり踊りになり、常に人々の生活と共にありました。民謡は人々の命の賛歌であり、生きることそのものだったのです。別子山村にも、その歴史の中で受け継がれてきた数々の民謡と踊りがあります。大自然の中での暮らしに寄り添ってきた素晴らしい文化です。生きることへの情熱が民謡のリズムを刻み、踊りの所作の一つ一つが、時に埋もれかけた過去を揺り起こして今に伝えます。牛若踊りは、昭和40年の県の調査で、歌詞、リズム、踊りの手振りから鎌倉時代のものとされています。口から口へと伝えられている民謡で、平家の落ち人が京都を忘れないために踊ったとも言われています。昼は七まで学校
牛若踊りと同じ古風な旋律で歌われるのが祝いの踊り、雨乞い踊りで、八五調の歌詞の部分は同じ旋律で歌われています。十二の踊りは雨乞い踊りから独立して歌われているものです。これらの歌には最後にまずはめでた、まずはめでた、やんそうりゃ、やんそうりゃという囃子言葉が入ります。さもにたり。
牛若踊り十二の踊りよりは新しいとはいえ、やはり古い旋律で歌われるのがハイヤ踊りで、歌詞の形は七五七五調となっています。別子山村に伝わる同じ形のものに念仏踊り、玉草踊り、手拭い踊りがあります。山山
今までご紹介したものに比べて新しいものが生姜絵な踊り、えいとこな踊り、とんかか踊りとされていますが、新しいとは言っても300年ほど前となりますので、別子山村の歴史の深さが感じられます。歌詞の形は七七七五調となっております。生姜絵な踊り、えいとこな踊りともに囃子言葉で歌の名称が決められているようです。生涯なのなのよ、元妻が切れてよ、あよかかなくなくよ、それをつなぐ生涯、あよかかなくなくかなくなくよ、それをつなぐ生涯、出たぞ出ましたよ、もろこし船がよ、波に揺られてと生涯、波に揺られてよ、揺られてよ、波によ、波に揺られてよ、揺らよ、揺らと生涯。咲いた桜によ、なぜこう待つなぐよ、こまがいさめばよ、花が散る生涯、こまがいさめばよ、さめばよこまがよ、こまがいさめばよ、花が散る生涯、うれしめでたのよ、若松さまはよ、枝も咲
抱えるよ葉もし出る生涯枝も栄えるよ栄えるよ枝もよ枝も栄えるよ葉もし生涯ここの屋敷はよめでたい屋敷よ鶴と亀とがよ舞いも舞う生涯とカメとがよカメとはあよつるとよあつるとカメとがよまいをまうしょうがいえわしとおまえはよてにての由来は開村当時のものを300年前土佐の長曽我部一族の落ち武者が移り住み鋳工したと伝えられています。仮装に網笠を深くかぶり老若男女の区別を明らかにせず順次踊りの輪に入っていきます。手振りが勇壮なので侍踊りとも言われています。人々の村を愛する気持ちが数多くの民謡や踊りに満ちています。Oh.
山村は大自然の姿そのままに心と心を優しくつなげながら21世紀を迎えました。生活の中で積み重ねられた慈しみの心は時に人に向けられ、また自然に向けられ、長い歴史の中でゆっくりと伝えられました。新しい千年期に向けて、今を生きる人々のメッセージを乗せて、この村の民謡と踊りは次の世代に受け継がれようとしています。壮大な夢を育みながら、緑に委ねられた揺らぎの森に抱かれて。